こんにちは。今回はですね、年末調整の書類の書き方についてお話ししたいと思います。きちんとした書き方は税理士の先生方が YouTube でアップしてますので、そちらをご覧いただいたらいいと思いますので、私がお話ししたいのは、去年までこの右上の部分に住所と名前だけ書いてたらよかった人用の書き方ですをお話したいと思います。で、今年からそういった方も住所と名前だけで済まなくなっちゃいましたので、その部分だけお話しします。はい、っていうのがこの、赤いマーカーで書いてる部分ですねが、去年までは書かなくてよかった方も書く必要が発生しました。で、ここに書く欄は、この給与所得って欄と給与所得以外の所得合計額って欄なんですけど、給与所得の欄は単純に、そのお勤めの会社からもらった給料の合計額をまずは書いてください。この収入金額のところですね。で、そのお隣の所得金額って欄は裏に書いてますから、収入金額がいくらやったらこういう金額書いてねっていうのが、それに従って書いてください。で、その下の金額は、お給料、会社からもらってるお給料以外に何がしかの収入を得てる方とか、会社から雇用報酬以外の事業報酬を得てる方、外注費とか委託費とか、外交員報酬とかですね、そういった収入を得てる方はこっちになります。ちなみに、給与所得の欄は、交通費は通勤交通費は引いても構いません。で、給与所得以外の、所得の欄は、そういった事業報酬をもらうにあたっての経費に使ったものは、金額から引いても構いませんということになっています。で、それの合計額をここに書いてですね、で、この下の判定表に従って、その判定をここに書いて、そのさらに下に、控除額を書くというふうになります。こんだけですので、去年まで、住所と名前だけ書いてたらよかった方はこれの分だけ書くようにしてください。今回は以上です。さよなら。